はいどうもこんにちは、カジマックです。今回はこれ、先日ご紹介したダイソーで税込み1100円、超薄型ワイヤレスキーボードの反りをどうにかしたい、そういうお話をやっていきたいと思います。はい、これうちの近くのダイソーさんで1個買って開けてみると反りがちょっとひどかったんで、嬉しいと思って再度ダイソーさんへ。事情をお話しするとすぐに在庫品と交換していただけて、ただ持って帰ってきたこれ、やっぱりまた反ってました。なんでそのまま株式会社ライズさん、こちらに連絡してもよかったんですけど、ちょっとその反り自分でも直せるものかやってみたくなったんで、あえてこれ反ってるものをそのまま所有してました。はい、それでは今回うまくいったらお慰み、反りが直るかどうかやっていきたいと思います。でまず前回反りを直したんではなくて、はい、これわかりますかね、逆への字に曲がってるんで、その左右にこういったゴム足をつけて、とりあえず滑りにくく置いた場所に一応設置するようにはしてるんですけど、ある意味解消ではあるけど解決ではないですよね。なんでこの反りをできればこうしたいで考えたのが、はい、これこういった金属製のステ、これを貼り付ける方法でね、ご覧いただくとわかる通り、このステちょっと短いですよね。でもね、これで1枚約200円で、比較的硬いけど薄いもの、そういうものを選んできました。ただこれ以上薄く硬く横に広くなると、もうステンレス製になってきたり、お値段がぐんと上がっちゃうんで、1000円のキーボードにかけれるコストはこれぐらいかなっていうことで、このステを2本買ってきました。で今ご覧いただいている通り、右側に固定すると、はい、わかります？これだけ隙間が空いちゃうんで、これでも十分まっすぐにできるんじゃないかと思ってます。それでは始めていきます。とその前に、はい、これ背面プラスネジがついてるんで、一遍外して中見てみます。まず僕が勝手につけたこのゴム足、これを全部剥がします。でこの小さいビス、これを全部外します。あ、中身はこんな感じ。うわ、めちゃめちゃシンプルですね。この状態ならあんまり反ってないような気がします。あ、原因はこれ？いや、これも単体ではそんなに反ってないような気がします。どういうことかな。もしかしたら締め直しだけで直ったりするんすかね。ちょっと一遍試してみます。はい、これやっぱり締めるとちょっと浮きます。念のために上下逆さま、それも試してみたんですけど、結果変わらずでした。はい、それではこれでいけるかな。この板2本貼ってみます。ちなみに今回用意したのはダイソーさんの超強力アクリルホーム、この店舗で見つけた一番薄いもの 0.9 ミリのものを買ってきました。はい、それでは貼ってみます。はい、こんな感じで貼ってみました。でこれをちょうど真ん中あたりに貼り付けます。ちょっと擬的マークを避けて上にも貼り付けます。すると、はい、これわかりますかね。僕意識的に曲げたりしてませんよ。一応反り解消されました。でただこの裏、このステーの分厚みが出ちゃうんで、そのステー自体にさっきのゴム足をつけて、はい、これでちょっと段差出ますけど、あ、もう全然何にもないよりはかなり使いやすくなりました。ただし思った以上にこのステー2本結構重いんで、ちょっと体重測定しておきます。ちょっと重さは違うと思うんですけど、100円ショップキャンドゥさんで販売されていた見た目そっくりなキーボード、この重さが 183g、 このステーをつけたダイソーのキーボードが 293g。 はい、これ 110g 重たくなっちゃいました。ただこれなら、まあ、キー配列とか見た目でわかる部分は無視して、キーボードとしてはやっぱり打鍵した時にたわみはありますけど、元の状態よりはかなり使いやすくなりました。はい、ということで今回ダイソーさんの超薄型ワイヤレスキーボード一回買ってみたけど反ってたんで、店頭で交換お願いしたら、やっぱりまたそれも反っていたんで、今回自分で DIY、 背面にステーとゴム足をつけて使いやすくしてみたっていう、そういうお話でした。は
はい、どうでしょうか。あんまり参考にはならないと思うんですけど、今回やったプチ DIY、バッドポイントとしては3点。まず1点は、せっかく1100円のキーボードなのに他のものを買い足したことでコストが上がってます。400円ちょっとお金かかっちゃってます。で、2つ目はその手間。もともと反りがなければそのまま使えるわけで、ただ一つ言うなら、反りがなくても底面に滑り止めがないんで、特にこういったツルツルしたテーブルの上ではちょっと使いにくいと思います。そして3つ目、はい、せっかくこれ超薄型で軽いキーボード、持ち運び便利なものなのに、やっぱり重くなって厚くなって、で、背面がちょっとごちゃごちゃしてかっこいいとは言えません。なんでこのあたり、今回僕はやってみたくて自分でこういうことやってみましたけど、こういう100円ショップで特に高価な商品を買った時は必ずレシートを持って帰って、できればパッケージも捨てずに動作チェックしてみましょう。ダイソーさんの場合、1週間以内なら簡単に返品交換店頭で受付してくれるんで、そのあたりはお気をつけください。で、僕は今回やったことを特に推奨しません。まあ、できれば返品か交換、そのあたりで対応いただいた方がおそらく今後ダイソーさんのためにもなるかと思ってます。あくまでご参考程度に、そんな感じでご覧になってください。ということで、以前ご紹介したダイソーの超薄型ワイヤレスキーボード、やっぱり反りが気になったんで、今回ちょっとプチ DIY、はい、こういうステー貼り付けただけですけど、こんな風にしてみました。あ、今思いましたけど、このステーの穴、ここ粘着部分があるんで、これに蓋しておけばいいですよね。はい、ブツブツたくさんあるんで、全部ドーン、穴も隠しました。こんな感じで使っていきたいと思います。いや、にしてもダイソーさん、やっぱり面白い製品出してくれるんで、これからも期待したいと思います。今日も最後までご覧いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。カジマクでした。